おはようございます。今日はですね、もう途中の休憩所で、帰ろうかなと思います、はい、ちょっとブラン姉さんがお疲れ気味です。もうお年なのでちょっと休みたいと思います。ビビリンジュやがね、はい、座れ座れ、待てやで、よし、落ちたの先生の肩に落ちた。ビビタン、ビビタン、おめび、目どう思う？日常生活には問題ないと思うみたいな感じ。ルナちゃん、ルナちゃん、ほら先生、体重を測ろう、久しぶりに。ルナちゃんルナちゃん、でも痩せすぎやな。4kg ちょうど。お、大きくなったね。一番最初はラクコリー。ラクコリー。おはようございます。今日はもう街中が30度で、はい、犬たちもちょっとへばり気味だったので、途中でまた U ターンしてますので滝まで歩けてません、はい、なので4キロ弱ぐらい、3.5 ぐらいと思います。はい、ビビ、よし、ちゃんとね、ケージで待ってるんやけど、おいでって言ったら出てきてちゃんと食べてくれるようになってます。一歩進んだかな。今日の夕方はヒューズのお散歩だね。積極的にお散歩に参加してますね、ビビちゃん。いい感じやね、リータ。結構ピンクする子ですな。まあブランディ姉さんにはかなわんけどな。まあ、バーニーズとしては結構するけど、アデちゃんはあんましません。ドキドキです。長距離を歩くので、こういうキューズモールの散歩の方が散歩って感じやね。別に朝トレーニングってわけじゃないけど、ここぐらいに。ここはアディちゃん、アディちゃん、ビータン、